それではですね、お時間になりましたので、始めさせていただきたいと思います。改めておはようございます。本日はですね、ご来場ありがとうございます。私ですね、アジアジャパンリアルエステート学科社長の平田と申します。どうぞよろしくお願いします。このね、セミナーではバングラデシュという国のね、不動産投資について、そのね、バングラデシュのまず、ね、国についてや不動産についてご説明をさせていただきますので、よろしくお願いします。で、開催にあたりましてですね、お手元に、アンケート用紙とですね、オーダーシートという紙がありますので、アンケートの方ですね、ご記入いただいて、メールアドレスいただきますとですね、今後のバングラデシュの最新情報などもお伝えできますので、アドレスのご記入とですね、ご住所の方もいただけますと、来年のですね、以降の資産運営基礎の入場ご招待券などもお送りすることができますので、ぜひご記入いただければと思います。またですね、このセミナーの後ですね、個別の相談会もね、お時間がありますので、オーダーシートの方をご記入いただけますとですね、個別の相談ということでね、より詳しくお話しできますので、ぜひご活用いただければと思います。ではですね、始めていきたいと思います。最初にですね、私の、自己紹介ですけども、私ですね、25年ほど、金融機関ですね、信用金庫で勤めた後ですね、アジアグループ、総合不動産グループのね、アジアグループのアキラという会社に入社しまして、不動産の方の仕事に移りました。で、2019年からですね、弊社アジアジャパンリアルエステート学科の、設立に伴いまして、バングラディッシュダッカの方に移住しております。現在もですね、バングラディッシュに住んで事業の方を行っております。このですね、私、弊社が所属しますアジアグループというね、会社なんですけども、今年で創業26年を迎える、川越にね、本拠を置きます総合不動産グループ企業でございます。で、会社の名前通り、アジア諸国にもね、進出しておりまして、現在、韓国、ミャンマーと、そしてこのバングラディッシュということで、3カ所を進出しております。弊社のね、事務所はですね、バングラディッシュダッカの、一等地にございまして、こちらに、ね、ある、日本の親会社 100% 出資のですね、現地法人ということになります。はい、それではですね、バングラディッシュというですね、国についてですね、この概要をですね、ご説明したいと思います。バングラディッシュはですね、もともと、インドと一緒にイギリスの植民地時代というのが長くありまして、約50年前、1971年に独立をしております。なので、まだですね、独立50年と若い国です。で、国の全体の広さなんですけども、14万7000平方キロメートルということで、大体日本の4分の1ぐらいの広さということが言われております。で、首都はですね、ダッカという町になります。現在人口はですね、1億6400万人、います。使っている通貨はバングラデシュタカという、ね、通貨になります。バングラデシュの、ね、場所ですけども、日本から、ね、見ますと大体4700キロぐらい、西に行ったところになりまして、隣がインドですね、インド、中国、ミャンマーというようなところに囲まれた場所にあるのがバングラデシュです。で、このですね、インド、中国というですね、人口大国、しかも経済大国の間にあるのがバングラディッシュということなんで、地理的なね、要因からもバングラディッシュというのはこれから注目されてくるのかなという、感じがいたします。で、こちらは首都のダッカの様子ですけども、人とね、車が非常に多いね、状態ですね。そのような街で、近代的な建物も、ございますし、このようなですね、ショッピングモールなんかもすでにあってですね、人々が買い物などをしています。このですね、バングラディッシュの、国のね、投資のポイントというのがあるんですけども、こちらについてですね、いくつかご説明をさせていただきます。で、最初にですね、バングラディッシュの、人口ですね、1億6400万人ということなんですけども、こちら、ちなみに世界で8番目の多い人口大国となります。で、バングラディッシュの人口はですね、現在も年間ですね、100万人以上ずつ増えてまして、昨年ではですね、1年で170万人も増えております。で、そしてですね、この人口のピラミッドを見ていただきますと、ちょうどですね、若い層が太いと思うんですけども、平均年齢も27歳とですね、非常に、働き盛りが多いですね、
国の人口構成になっています。比較的ですね、日本の方を見てもらっても、日本のはもう少子高齢化が来てますので、このような形で人口ピラミッドの形が上の方とね、大きくなってまして、1年あたり約29万人ね、人口減少が始まっております。そして平均年齢も48歳とね、高齢化が着実に進んできているというような状況です。このね、バングラデシュの人口なんですけども、今後もまださらにですね、増加し続けるということがね、国連のデータなどからも予測されておりまして、2040年がですね、2億人を超えるというふうに言われております。このですね、予測の方を見ていくとね、バングラデシュの人口はまだ今後も増え続けるということでね、国の発展という意味でもね、まだ今後しばらくは、大丈夫なのかなということが考えられます。やはり人口が多いとですね、それだけ、人やね、物、お金が活発に動きますので、その国の方も成長していくということが言えます。そしてですね、バングラデシュのですね、国の特徴として、人口が多い割に、国土がね、狭いので、人口密度が非常に高い国ということで、知られている国でございます。特に首都ダッカはですね、新興国の中でも人口密度が一番高い、というふうに言われてまして、それだけですね、人口密度が高いということは、不動産からね、考えますと、もともとの不動産が少ないので、その資産価値っていうのは、他国に比べてね、資産価値が高いということが言えると思います。そしてですね、バングラデシュはですね、人口ボーナス期という時期に入っていまして、この時期っていうのは働き盛りの人がですね、お年寄りや子どもの人口の2倍以上になる時期を言いますけれども、この時期に入るとですね、経済がですね、急速に発展していくということで言われておりまして、アジア諸国ね、すでに人口ボーナスに入っておりまして、日本はすでにね、2005年に終わってるんですけども、タイなんかはまだ2031年まで続きますし、インドネシアも2045年まで、そしてバングラディッシュはですね、2015年から始まったと言われて、2051年まで続きます。ASEAN 全体見てもね、2041年までは人口ボーナス期ということになってますので、今まだですね、アジア諸国の投資というのはですね、いいんじゃないかなと思います。特にバングラデシュはこれから始まったばっかりですので、今投資しておくとですね、不動産に関わらず、どのような投資商品に投資しても基本的なリターンが取れるのかなというふうに考えられます。で、このね、人口ボーナスがどれぐらい成長するのかということで、日本の時のね、データをちょっと見てみたんですけども、日本の人口ボーナス期というのは1960年に始まったと言われています。この時のね、年間の平均株価が1356円ということなんですね。その後、人口ボーナスのピークが1989年と言われていまして、この時にはね、もう株価が38,915円のことですからね、グラフで見てもこれだけね、この人口ボーナス期で成長してますので、バングラデシュの今後の成長というのもね、非常に期待できるんじゃないかなと思います。そしてね、バングラデシュの実態のね、経済なんですけども、GDP のね、成長率で見てみましても、順調にですね、伸びてきていました。昨年はですね、コロナウイルスの影響で、落ち込んでるんですけども、各国ね、マイナス成長と言われている中、バングラデシュはですね、プラス 3.8 ともプラス 5.6 とも言われてまして、プラス成長をね、なんと挙げております。この数値はね、アジアで一番の成長率ということでね、昨年はバングラデシュはアジアナンバーワンの経済成長の国ということになりました。そういった意味でもね、バングラデシュの、経済成長の力強さっていうのをね、感じるかなというところでございます。そしてですね、国民の生活ですね、所得も徐々に増加してきてまして、10年前は800ドル、国民のね、総所得800ドルという程度だったんですけど、現在は2000ドルを超えてきてますのでね、国内のね、国民の生活レベルも、徐々にね、上がってきて、中間層が増えてきているということですね、国がそれだけ発展してきているんだなということですね。バングラデシュのですね、今、概要になりますけども、少なくともね、国自体が今成長してますよと、そして人口がね、多くて若いということがね、投資の行う上でのポイントではないかなと思います。ここからですね、弊社の投資のプロジェクトのご案内ですけども、今回ね、ご案内するのがですね、
こちらの、丸が3つあるんですけども、そのうちの1つ、ボシュンドラというところの場所の、土地開発エリアの不動産のご紹介になります。ダッカはですね、先ほどのように人口が多くてですね、まだ住宅が足りてないという状況が続いています。そういったこともありまして、政府主導で主に大きなね、3カ所の、住宅とか商業施設を含むね、複合開発エリアの、開発が進んでるんですけれども、そのうちの一つがこのボシュンドラレジデンシャルというエリアになります。大体国際空港からですね、5キロぐらい。で、ダッカの中心地、一等地と言われるところからも5キロぐらいなので、このビジネス街までもね、5キロ圏で行けるということで、非常に便利のいいところにあります。で、このボシュンドラレジデンシャルというのはですね、首都ダッカにある住宅商業施設を含む、大規模なですね、開発エリアということです。そしてですね、このエリアは先ほど、政府が主導してということでお話をしたんですけども、ここに限ってはですね、国内最大手の民間企業、ボシュンドラグループというのがですね、開発を行っています。そしてですね、ここには住居が3万戸、100万人以上の、ね、人が暮らすということで、近い将来、ダッカの中心になるということでね、言われている場所になります。で、こちらがですね、ボシュンドラの他のエリアですね、政府主導のクルバーチャルシティという場所がありますけれども、ここも今は、ここに高層ビルが建つんですけれども、基礎工事が始まっているという状況ですね。こちらはウッドラモデルタウンということで、ここ住宅部分のね、分譲地ですけどもね、まだ電柱が立っているだけで、インフラも入ってないということで、このような状態でまだ進んでないということですね。かたやですね、ボシュンドラレジデンシャルというのはすでにこのような、マンションにですね、ビルが建って、生活がもう行われている場所ね、がありますので、開発の方はここが一番進んでいる場所になります。で、ボシュンドラエリアね、全体、とはいえですね、まだまだ建物が、このような形で、これから建つような更地の場所も多いんですけども、ちょっとぐるっと見回してみますと、遠くの方に見えるね、建物もすべてボシュンドラエリアという場所のね、このエリアの内の建物になります。至るところでね、建築中のマンション、ビルという、ね、ものが見られます。このような形で、まだこれからですね、建物が建ってくるというような状態の街でございます。で、このエリアの周辺のね、インフラ環境についてちょっとご説明をさせていただきますと、こちら全体の開発エリアがありまして、その北側ですね、上にですね、バイパスというようなね、道幅90メートルの大きな出口ができております。こちらからね、国際空港にこう続くというようなね、道になっておりまして、この南側にも同じくダッカの一等地の中心地にね、大使館などがある中心地に向かうですね、道路、こちらも道幅90メートルになる道路がね、できております。で、このピンクの線がですね、現在高速鉄道というのをね、計画されてまして、ここに線路が通りまして、電車が走るというようなコースになっております。そして駅もできますので、今はね、車だけでの交通移動手段なんですけれども、今後はですね、電車なども使った移動もできますので、非常に便利になる場所になります。そしてですね、このエリアは先ほども少し触れましたけれども、左の方からですね、建物の開発です、建設が進んでおりまして、こちらのエリアの方はほぼマンションとかですね、ビルが建て終わっている状態です。そしてこの下の部分がね、これから、オフィスビルやね、商業施設が入ってくるということで、すでに、広めの土地が確保されているんですけれども、ここが、このエリアの中心地になるという場所になります。そしてこの、中心地を通る大きなメイン道路もですね、今、拡張工事が、進んでいます。そして今回ですね、ご紹介するのは、このまさに中心の、ね、通りにある周辺の、しかも北側の、ね、バイパスに近い、便利のいい場所の土地のご案内になります。こちらがですね、その高速道路の、ね、様子ですけども、このようなですね、道幅の道路ができております。そしてですね、こちらは高速鉄道ですね、このような、高架鉄道の、ね、線路が今、どんどん工事が進んでいるという状態になります。そしてこのね、ボシュンドラエリアというのはね、左の方から建物が建っていますけども、A から B、C、D とね、順番に、区切られてまして、P というね、ブロックまでですね、開発が進むということになっています。
現在このね、中心よりやや左、HIJK あたりのね、が、マンションですね、マンションの建設が今どんどん始まっているという場所になります。こちらがね、すでにもう建物がある、B ブロックというところですけども、もう人々のね、往来もありまして、マンションなどのね、建物もすでに建っております。こちらはですね、ちなみに左側はですね、国内最大手のね、携帯電話機グラミンフォンというね、会社の本社ビルですね、も入っております。で、こちらがね、今、建築が盛んに行われている J ブロックという場所になりますけども、この辺りですね、どんどん今、マンションとかビルの建設が始まってるんですけど、ここはですね、日本のね、デベロッパーさんと現地のデベロッパーさんのジョイントベンチャー企業がね、建ててる、オフィスビルなんですけどもね、そのような関係もありまして、ここはですね、日本通りというですね、名前をボションドラグループがつけてくれてます。このね、周辺にこの建物以外に日本人の、ね、投資家の投資が入ってたりもしますので、ボシュンドラグループがね、日本通りという名前を付けてきて、このように日本語でね、道路に、ペインティングされています。それだけですね、ダッカの中でも日本人にとっては、馴染みがある場所になっております。でこちらはですね、M ブロックというような言われる場所で、これから数年後ですね、2、3年後から、マンションが建ってくる場所になります。1箇所ですね、弊社でも投資の方をさせていただいておりますけれども、まだ、さら地の状態という感じですね。そしてこちらもね、そのお隣の N ブロックですけども、まだこれからですね、インフラが整備されていくという状況になっております。でこちらのですね、ボシュンドラエリア、まとめますとですね、民間の最大手が、開発運営していますので、開発が一番進んでいますと。そしてですね、このボシュンドラグループというね、国内最大手企業が管理、開発、運営していますので、権利関係なんかもね、非常に分かりやすくしっかりなってまして、安心して投資が行えるという場所になります。そしてですね、流通が活発に行われてますので、最終的な出口の戦略っていうのはですね、土地がこれぐらい値上がりして売れるよとかですね、マンションを建ててこういうふうに売れるよというのは非常にね、建てやすいと、計画立てやすいという、場所になります。でそういった意味で、こちらの今回ですね、ボシュンドラレジデンシャルエリアというのをご紹介させていただいております。ではですね、実際の投資不動産ですね、こちらに4箇所ね、ありますけれども、そのうちの2箇所ですね、スライドの方でご案内をさせていただきます。まず1箇所目はですね、こちらの上の青い丸のブロックの H というところの765番ですけれども、内容的にはですね、募集の金額が5000万円になります。で、土地の広さがですね、335平米ですね、約100坪の土地になります。でこの土地をですね、どのように運用するかといいますと、5年間ですね、運用してまいります。その間何をするのかということなんですけども、土地の値上がりをね、待って販売するということで、至ってシンプルなんですけども、このね、裏付けとして、この国の経済成長ですね、そして不動産価格の上昇をですね、待ちまして、基本的には土地のまま持って、5年後に、その値上がり益を取るというような、プランでございます。で今回のこの投資ですね、投資額の2倍以上を目指しまして、年間ね、利回りも 20% ということで、こちらのものをね、確保できるような、土地の方をね、選んで、今回ご紹介をさせていただいてます。実際のね、物件はこのような形になりまして、こちらの方の現在、更地になっている部分ですけども、ここもね、前面の道路はこの今は細く見えますけど、今7メーターぐらいなんですけど、ここは拡張されて12メーターぐらいに、広がります。その時点でね、ここの今の値段よりは土地の値段が上がってきますし、この右のね、写真の北側のこのバイパスがあるんですが、ここにつながる橋もですね、今、建設工事進んでますので、この橋が完成するとですね、またここの地価が上昇するという感じになります。現在もですね、この工事が始まった時点で、当初よりは、ここら辺の地価自体は上がっております。そしてですね、こちらの隣にこのようなお城のような建物があるんですけども、このボシュンドラエリアのね、ボシュンドラグループという会社の、総裁ですね、総裁の息子さんの、邸宅がございますので、
このような形で、道も広いですし、セキュリティもね、しっかりしている場所なので、非常に現地の人からとっては人気がある場所になってくるかなということが予想されます。まず一つがね、このような絶品になる。そしてもう一箇所はですね、このピンクの丸のところのブロックの K ということでね、675番という場所になります。ここもですね、同じく募集金額が5000万円ということで、なります。広さもですね、同じです。335平米にですね、100坪の土地になります。投資期間はね、5年間同じですね。運用の方も土地の値上がりをもって販売します。こちらもですね、投資額の2倍以上を目指しまして、年間2割、20% 以上ということを目指して運用をしてまいります。こちらはですね、地図をご覧いただくと、角地のね、非常に住宅に適した場所になります。ここの前面道路もね、50フィートのね、広い道ということでなっておりますので、写真でこのような形ですね、ここの角の土地になります。このようなね、ところに、弊社では、土地のまま運用しますけども、最終的にはデベロッパーさんや、投資家さんに現地のね、投資家さんに販売して、こっちの奥にあるようなマンションが建っていくというような場所になります。こちらの方ですね、今、投資物件ご説明をしたんですけども、具体的な投資、手法ですね、投資方法っていうのはですね、今回ご案内しているのは、投資目的会社を使った投資方法ということをご案内しております。こちらはですね、まず日本とバングラデシュにですね、この不動産投資専用のですね、バングラデシュのボションドラレジデンシャル投資専用の会社を作っております。一つは日本にこのような合同会社ですね。そしてこの合同会社出資 100% の子会社を現地バングラデシュに作っております。これをね、することによって、弊社のね、アジアジャパンリアルエステート会社と、エステートというね、会社の不動産業の、業績の良い悪いにかかわらず、この不動産投資だけを専門に行えるということで、あえて切り離した形にしております。で、投資家様はですね、この日本の投資目的会社、合同会社にですね、出資をして社員権を得るという形です。いわゆるこの合同会社の株主になっていただくというような形になります。投資目的会社の、ね、自己死後の保証ということになります。で、こちらのね、投資目的会社の資金の方をお振り込みいただいた後にですね、子会社の方に送金して、子会社の、方が実際にバングラデシュの不動産を購入していきます。そして5年後にこの子会社が売却をして、この売却代金、利益を乗せたものを投資家様にまた還元させていただくという流れになっております。で、次にですね、ご契約スケジュールとしましてはですね、お申し込みいただいてですね、3日後ぐらいまでには、契約書などをですね、ご提示させていただいて、内容の方をご確認いただければと思っています。そしてご契約をですね、7営業日をめどに、資金のお振り込みをいただいて、投資家様の方はお手続き完了となります。その後ですね、弊社の方で不動産、海外送金をこなしまして、不動産投資を行っていきますので、ご安心いただければと思います。そしてですね、この投資にかかる、税金部分なんですけども、投資を開始する時点ではね、特に課税されることはありません。そして5年後ですね、例えば販売した場合に、売却の利益からですね、15%バングラデシュでは税金がかかります。そしてですね、その資金をもし日本にまたね、戻すという時になった時に、さらに 20.42% の税金がかかりますという形になります。そしてですね、この投資に関する、経済の、手数料ということになりますけれども、投資のご契約をしていただいたときにはですね、投資金額の 8% というのをお願いさせていただいています。そしてですね、投資の完了時にはですね、この、投資の利益の方から 7% をですね、あらかじめ差し引きさせていただいてからのご返還となりますので、投資家様はですね、契約時に8% だけご負担いただいて、その後持ち出しもございませんよということでご理解をいただければと思います。最後にですね、こちらは、当社の現状の投資実績の、写真ですけども、現在3カ所ですね、このボションドラエリアというところに投資を行っていまして、それぞれですね、
I ブロックとか M ブロックとか N ブロックありますが、100坪、100坪、200坪の価格ですね、それぞれマンション用地になります。この土地に2019年から投資を行っております。以上ですね、バングラディッシュのことと、弊社の、ね、投資プロジェクトについてのご説明になります。またですね、詳しいお話とはですね、この後個別相談会という形でですね、いろいろご質問などをですね、承っておりますので、ぜひそちらの方もご利用いただければと思います。本日はですね、以上になります。ご清聴どうもありがとうございました。